ありがとうございました。ありがとうございます。Thank you。すごかったな。ムキになったよ、俺めっちゃ。うわ、広っ。さあ。うわ、テンション上がるわ、これは。うわ。っていう感じになります。はい、じゃあ、一人で描いていきたいと思います。いいですね。テンションが上がりますね。うん、すごい、すごい、ほんまに。はい、じゃあ、テクニカルでやってるような、これで、まあ、ステーションの方は、個別のお分かりがあるかと思います。お願いいたします。お願いします。すいません、もちろん、めちゃくちゃ大変で、最近調子いいね、ずっと勝ってる。あ、そうですね、この間雷神で勝って、いい勝ち方してる、はい、ありがとうございます。ちょっと見てもらえて、ね、いや嬉しいです。今日頑張ってください。お互い兄弟対決だ。そうですね。いや、いろんな思い出が俺はあるな。ラスト頑張って。本当にやります。チケットお願いします。なんでこっち一番いいんですか。京都から出てきてね。でもあの時は気持ちは変わってないから、いろいろあったらもう終わりじゃないですけど、いろいろあったし、うん、それを全部解き放したいですね。今日分からしたいですね、全員に。蹴りとかの、場合とかのアドバイスをしてもらえる。ああ、相手が狙ってることは言わない方がいい。いや、言ってください。ちょっと本当、今回倒しに行こうか。
ある程度今日分析しに来たんですけど、その分析したところは伝えましたよ。それを元に多分ミッド打ちに入れてると思います。まあ、今日は多分55キロの日本で2番目に強い選手同士だし、まあ、6月日のはもう団体も超えて、まあ、1番2番どっちか決める戦いだと思うんで、まあ、そこで勝ったらまあボクシングに行くのはまあ必然的というか、同じこう格闘家として夢を見せてほしいっていう感じですか。まあ、ボクシングももちろんとんでもないレベルなのは分かるんですけど、やっぱ蹴りが一番すごい、圧倒的にボクシングだけパンチだけのに特化した一戦で戦ってる選手で、まあ、キックボクシングの選手とは比べ物にならないと思ってて、まあ、そこでどのぐらいの、まあ、天使がこの先成長を見せるのか、まあ、分かるんです。結構厳しい道のりになるんじゃないかなと。どういう結末というか、まあでも判定ではなくて倒すんじゃないかなと思うんですけど、このバンって来るじゃないですか。それにちょっと迎え撃つっていうつもりで攻撃しますわ。バン！ハッ！ハッ！ハッ！大丈夫か？はい。じゃあ行ってきます。さあ、本当、まあ、どう思うんだけど、しっかりみんな見届けてな。あった。お願いします。はい。もう根性見せていくから。あった。はい。はい。よし。俺は最後笑ってここに、笑ってここに帰ってくる。笑ってここに帰ってくる。笑ってここに帰ってくる。絶対笑ってくる。よし。買って帰ってくる。買ってみ、買ってここに帰ってくる。買ってここに帰ってくる。オッケー。買って帰ってくる。よし。よし。最後ですけど、ライブ。はい。まあまあ、まだまだ。いくらでいいですか？いくらでいいですか？うん、会長と僕がやってやろうって、世界最強相手で、誰でも勝てますよね。当たり前だろ。その練習してきたんだよ。その練習してきたんだよ。誰相手も関係ないですよね。関係ねえよ。勝てねえ相手なんかいねえんだよ。いいか、はい、信じろ、はい、自分は、はい、俺の運命だ。那須川天心単体で戦わなきゃいけない。だが甘いもんじゃないっすよ。甘いもんじゃないっすよ。ただ俺も一番知ってる。よし、じゃあよろしくお願いします。やります。会長の前にまず俺が乗ってくるのと相手を、やったよ。最後までよろしくお願いします。よし、そうなんだ。自然やったんだなって思います。やっぱもちろん一緒に今まで作り上げてきてるんですけど、俺を超える選手を見てみたいというか、受けて立ってやるよって感じですよね。あいつはある意味俺を超えてますけど、10年早いですよね。Thank you.
行け！
よ、チェンジですよ。確かにね、終わってないですよ、最後でも、印象いや、多分勝ちだと思うんですけど、なんか延長になりそうな気もしなくもないかな。一つは天使の上なんで。ジャッジ佐藤30-29、赤那須川。ジャッジ岡田が29-29。ジャッジ岡田が作戦立てて、これ絶対力つくから、強くなるから、まだまだ強くなるから。お前本当に世界一まで行くから、絶対に。俺が行かせてやるから。分かった。今は悔しいかもしれないけど。な。これでしっかり力にしよう。分かった。分かったか。はい、押す。ボクシングの試合してたよ。押す。分かった。向きになった。向きになってた。大振りになってた。だいぶ。なお、このベルトにはこれまで大事で戦ってきたファイターの名前が刻まれております。まさに大事での那須川天心選手の歴史が刻まれているということになります。まあ、ライズを選んだっていうのも本当に伊藤会長がいたからで、伊藤会長だったからこそ僕はライズに来ました。まあ、やっぱり他の団体 K1 だったり、他の大きな団体たくさんあって、もちろん負けたくないなっていう気持ちもあったし、やっぱなんか、ライズで良かったなっていうのは今この舞台で改めて思います。どうですか、今日ライズを見て皆さん楽しかったですか？まあ、これからもうライズは僕はいなくなるんですけど、まあ、本当に心の中でもそうですし、ボクシングに行っても今後もずっと僕はライズファイターのつもりで戦うので、皆さん僕の戦いを注目してください。そして今後のライズもたくさんいい選手出ると思うので、僕がいなくなってもライズをサポート応援してください。僕からのお願いです。よろしくお願いします。俺はライズ代表として、そして格闘技キックボクサー代表として6月戦おうと思ってます。皆さんしっかりと注目してください。そして那須川天心、今後のライズに注目してください。皆さん今まで本当にありがとうございました。これからもよろしくお願いします。ありがとうございました。マジ硬い。
大丈夫。大丈夫、大丈夫。力んだっすわ。超力んだ。最初の構えやな。なんかずっとこんなんだ。力むだろう。よっしゃー。よっしゃー。超力んだわ。いやー、ナイスケー。ナイスケー。お疲れ様。いやめっちゃ力んで、いやもう最初からちょっと力入りすぎましたわ。でもシンプルに相手強いよね、あの子。まあそうですよ、強いですよ、強い強い強い、気合いもあるしね。はい、ちょっと上げて6月に向けて頑張ります。ちょっと心強かったっすわ。ありがとうございました。ありがとうございました。一応礼儀だから、日本の礼儀だから守って、こっちからこっちから行って。ありがとうございました。ウィン、ありがとう。サンキュー。強かったな。サンキュー。向きになったよ、俺めっちゃ。俺いきなりガードしなかったじゃん、最初俺。こいやーって言われて、絶対そう。はい、すいません。はい。こいよって逃げたろ、お前。逃げてないよ。もう行って。で、もうこうやってて。じゃあもう、俺前に今回。ずっとデビューさせるんだって。お前アホなんだよ、お前蹴りゃいいんだよ、もっと。じゃあそうなんだよ、そうなんだよ。いや、僕を倒したら言ってます。いやだから、俺だから2パターン出したろ、お前に。あ、そうですね、はい。何回か飛んだっしょ。え、俺俺そんなことない、そんなことない。そんなことない、そんなことない。言うか、これ飛んだやろ。飛んだやろ。ありがとう。あ、いい試合だ。もうライズ最後だからね、天心ね。でもよくやりましたよ。これでね、なんか分かってくれればいいんだけど、いろいろ。そう。だ最後なんかみんな風音味方じゃないですか。風音コールで。うん。やっぱり格闘家をやってこうやっていけないと。これがやっぱり本物ですよ。あいつを今度スターに育てる。いつまでお前クルしてないって思われるかもしれんけど。めちゃくちゃ悔しいっすわ。めちゃめちゃ悔しいっすわ。負けは悔しいな。行こう。はい、ありがとうございました。お疲れ様でした。さあ、明日も練習だよ。そうです、明日も練習やるしかない。ほんまかない。はい、ありがとうございました。頑張ってください。ありがとうございました。はい。あとは、たけるか。